私の名前は横田栄一と言いまして、出身は小諸でございます。それで父親が、まあ、家具の職人をしてましてね、私も職人になる、なって親父の後を継いでいくかなという、まあ、そういう構えはできてきたんですけどね。16の年から建具をやりだして、木製のガラス戸とか玄関戸とか障子戸とかっていうものがちゃんとできるようになった、その上前を行くにはやっぱり細工物だなという、それで今の組子細工というものに目をつけたというのが23の年ですかね。私の場合は、まあ、独立して仕事を始めた当初から丸太で買って、それを製材しておいて、それで使っていくという方法をとっております。木材で言っても一等材と言われるような面を積んだり、それからねじれが来ないような材料を選んで使いますね。樹齢が大きいと面が積んでくるんです。面が積んでくると曲げた時に折れにくかったり、これが白田の部分って言って一番成長してる部分なんですけど、ここの部分っていうのは基本的には組子であまり使いません。というのはここの部分は柔らかすぎるんですよ、ね、ここに水が通っている。赤身と言われるこの芯材部分、1年に1個ずつこの年輪が増えていくんですけど、外側の方が成長する比率が少ないんですよ。年輪が一番積んでるのは外側が一番積んでるので、建具屋は一番芯、いわゆる切り株のあの部分っていうのは使わないんですよ。組子一枚にしてもその倍以上の材料がもともとあって、それが削り込まれていく。だからお米で言えばお酒の大吟醸みたく削られていってしまう。ええ、これで 10本か、これぐらいがまあ約半分、残った材料より削った方が多いですね。組手といってね、要するに私どもの言葉で組手というんですけどもね、合書きにして組んでいくと、縦の 組子と横の組子、あるいは斜めの組子、それぞれこう組み合わせていくという技法が使われますので、そしてこう突っ張り合って支えていくという、それぞれ の葉っぱの模様がね、そういう作り方ですので、まあ、当然釘はいらないわけです。
組子細工をやったってことでですね、あの建具屋さんがその組子細工をなかなか作りたくないという、それの助っ人として、建具屋さんがだいぶ仕事を持ってきてくれましてね、まあその頃ブームだったからね、あの彫刻の欄間と組子の欄間ってのは毎日こういうのっきり作ったからね、組子でほらこういう安い一本1万いかないようなんだね、こういうのを毎日のようにあった。またあの仕事もそういう手順でそあのやってくると、最終的にあの所有所持の組子とか欄間の組子というものをやることがあの仕事の到達点になってたということです。技術で難しいのは面取りの仕事なんですよ。その細い子の組子に面を取るという時に、道具も必要、それから技術も必要という、ある程度仕事ができるようになると、その難しさに挑戦したくなって、人ができないもの、やらなかったものに手を染めていくんですけれども、面取りの仕事もこう限られてくるんですね、ある程度まで行くと。そうするとあとはどうしようって思った時に、あんたみたいに細かく仕事をやるんだら、この仕事で絵にならないかって言われたことがあったんですよ。それがヒントでね、木が持ってる色があって、あ、そういう木を使えばあの絵になるなって気づいたことがあったんですよ。それを使い始めたことがきっかけで、今のようなああいうそのいろんな文様の作品に移ってくるんですね。こっちでは氷室って言ってんだけど、氷室でも通じるんだけどね、この赤いやつが、これがこう、それから
この赤いやつは椿の三鎮、この黒いのが桂、銀大桂、この白いのはヒノキ、この黒っぽいのが埋もれ木の銀大杉。この木の数は12、3種類なんだけど、それをこうあの組み方によってもっと多い種類にしてるわけで、最初に修行中にそんなことを全然考えなかったような作品が生まれてくるという、それが進歩なのかもしれないですね。弟子とともにこう成長していく段階が出てくる、楽しかったですね本当にこんなことができるんだっていうふうに、それでそれじゃあつって今度は絵の表現ができるように、なってきたっていう、まあその表現は今松林が絵も描くしということで、あんまり世話やかなくもできるようになってるからね。ですのでそうですね、まあいつの間にか先端を走ってきたのかなっていう感じがしてます。そうですね、そうだね、この辺はもう組子細工特有の道具として開発されてきたもんですね。量産のしてもっていう道具でしょ、こういうものは。だから使い手が自分で考えて注文して作るというそういう道具になっちゃうからね、一品作業ですね。だからこれなんかもだから違うんですよ。こういう刃ですね、でこっちでこういう形で切れていくから、研ぐ時は全部これバラバラだと思うけど、同じようになるように、そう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 、それは研ぐ方の、腕ですけどね。でも今こういう道具を作る職人もいなくなってきたということで、一人親方で一人弟子でもって育ってきたから、自分で独立した時は弟子を育てよって、その弟子が仲間になっていけばそれで成長してきますからね。だから私の教えるのは基礎的なことを教えただけでも、今度はやってる人間が自分でまた工夫をしていくという、これ大事なことだと思う。それができていくようになると見てればいいっていう、おまけやったなっていうようなところを見ていけばいい、それがまた後輩伝わってきますんでね。その松林一番弟子がずっと私を支えてきてくれたっていうことが大事な要素でしたね。まあそれから弟子を13人、14人って育ててきたんですけれども、その弟子を育てることに私もこのできたということ、まあ仕事は松林が中心になってまたできたということ、だから順調に二人で伸びてきたかなと。カーブノコできるっていうのはノコがこう片方へ押されるから、どうしてもこう斜めに切れたりしちゃう場合が多いんだよね。
曲げてこう切っていこうとするとこっちに返っちゃうんだよね。それを直すためにこのノコカーブによってノコの傾きをこう変えて直角に切れるように工夫してる。ほとんどまっすぐに切れてるけど、ほんのちょっと傾いただけでこの切り口が全然ね斜めになっちゃう。こういう曲線とかねとかやるようになったのは最近だよな。本当にうん、切り取ってつけて、うん、切り取ってつけるなんて昔の人から言えばな、あれだろうな、なんか文句言いたくないんじゃねえの、そんな切り取ってボンドでとつけてるようなのただ技術面から言えばさ、そういうこと言いたくなるよね。技術だけで、だから全て技術だけでやろうと思うとまあなんか重苦しいもんになっちゃうね。大まかなものを描くだけで、うん、あとは自分の感覚で形を決めていくんだ。最後これがまあ平面になって入ってくるとこっちからこう川の流れがちゃんと見えてくるんだけどね。雲のこの動きっていうかね、動線をちょっと跳ね返ってたようなあれだから、山があって雲がこう流れてくる感じがちょっと不自然さがあったから抜いてまた新たにこう入れたりして、thank you.
自分でも山毎日山見てるし、山もあの絵に描いてるし、うん、そういうあれで、まああれだね、なんとなく感じたことがあるんじゃないかと思ってるんだけどね。それとこうつながっていくもんとか、あのこの絵の全体のバランスの中に動きがあるんだよね。その動きをうまく出せると大きく見えるし綺麗に見える。見る人がちょっといろんなことを想像する。組子の面白さみたいな、柔らかさ、葉っぱの種類描いた。あの要するに少しここら辺空きを作ったのね。この山のこっ、まあ、裾野のこのところと向こうの山のところのこのその空気感を出す、少し距離感というか。少し余裕。出来はどうすか？出来はもう完璧。